わけで馬車で移動しますので、その間の護衛をお願いできればと。最近この辺りで賊の目撃情報がありましてね、よろしくお願いしますよ。馬車かよ。俺走って追いかけるから、ルシーだけ乗れよ。そんなことしたらいざ戦いになった時に体力が持たないでしょ。馬車に乗る方がつれえよ。いいから乗ろう。ナツ、大丈夫？相変わらず乗り物苦手ね、あんた。ほら、そろそろ前に盗賊が目撃された街道に差し掛かるわよ。ルベン、戦いはルシーに任せた。ああ、ほんと、こうなると頼りないんだから。何？馬車が飛ばっ賊が出たんだわ、ナツ！よっしゃ、賊退治だ。止まった途端これか。まあいいか、行きましょう。何が出てくっかな。やれやれ、お出ましか。おかげで積み荷は全て無事です。最初に受けてくれた方は詳しい話をした後で一旦保留されてしまいまして、どうなることかと思いました。ラクサス、なんでそこまでしてこの依頼を避けようとしたのかしら。帰りも馬車に乗られますか。よければ手配しておきますが。あ、じゃあお願いします。俺は乗らねえぞ、走って帰る。はいはい、勝手にしたら。私は先に帰ってるからね。さて次は、帰ってきたぞ。いや、ラクサス、お前から頼まれた仕事終わらせてきたぜ。ん？まああれか、そりゃご苦労だったな。ねえ、どうしてラクサスはこの依頼を避けてたの？ラクサスならあれくらい楽勝だったんじゃない？夏なんて馬車に乗ってたせいですごい頼りなかったし。そうだな、ま、そうなるだろうな、夏なら。なっ！お前、まさか乗り物に乗せられることを知ってて俺に仕事回したのかよ！ま、それも半分あるな。同時に俺が受けなくて正解だったっていうのが半分だ。え、どういうこと？あ、もしかしてラクサスも乗り物が？そういうことだ。どうやらドラゴンスレイヤーは苦手なやつが多いらしいな。え、そうなんだ。でもラクサスにそんな弱点があるなんて意外。あんま言いふらすんじゃねえぞ。ともかく今回は助かった、ありがとな。そういや、大魔導演部の時にあっちで音楽プレイヤーを買い漁ろうと思ってたのに、ごたごたのせいで忘れてたぜ。ま、また行った時にでも買いに行けばいいか。
どこ行くかな。よし、ここだ。さて次は、次は帰ってきたぞ。お、これはクロッカスでしか買えねえ限定アイテム、俺にくれるってのか。そうか、ならありがたくもらっとくぜ。わざわざ行く手間も省けたな。俺を選ぶとなかなかいいセンスしてるじゃねえか。さて、どの依頼にすっかな。収穫祭のための食材集め。収穫祭ね、もうそんな時期になるか。ギルドも復活したし、今年は豪勢にならないとね。私、マグノリアの収穫祭って初めてです。ギルドのみんなでパレードをするんですよね。ファンタジアね。前にやった時は誰かさんのおかげで危うく中止になるところだったけど。え、何かあったんですか。ラクサスがいきなりフェアリーテイル最強を決めるって言い出してね、無理やりギルドの仲間同士で戦うことになっちゃったの。それでみんなボロボロになって。え、ラクサスさんがそんなことを。じゃあラクサスさんが一時期ギルドを離れてたのって。そう、その事件のせいでマスターから破門されたのよ。ウェンディがこのギルドに入るちょっと前ね。昔の話を掘り返すんじゃねえ。俺はただギルドを強くしようとって。何を言っても言い訳になるな。でもあの頃に比べたら随分丸くなったじゃない。みんなとも仲良くしてるみたいだし。特別仲良くしてるつもりはねえよ。普通に振る舞ってるだけだ。でどうするの。その依頼受けるの。そうだ、ま、食材集めくらいなら大して難しくもねえだろうし、受けるか。って、なんだこの納品量、こんなに集めんのかよ。そりゃ盛大なお祭りだもの。料理だっていっぱい用意しなくちゃ。せっかくだから私が手伝ってあげようか。協力すればその量でもなんとかなるでしょ。いや、ならいい。別の仕事を探す。ならってどういうこと。私と一緒じゃ嫌なの。怒ってんじゃねえよ。はあ、分かった分かった、一緒にやってやるよ。じゃあ手伝ってあげるっていうのにそんな言い方ないじゃない。どうかお願いします、ミラジェーンさん。よろしい。じゃあ
待ってるから早く準備してこいよ。そういえばラクサスと一緒にお仕事するなんていつ以来かしら。もしかしたら初めてかもね。そうだったか。ま、確かにあまり記憶にはねえが、昔のお前は荒れてたからな。ビビって近づけなかったのかもしれねえ。そうね、子供の頃のラクサスってピュアな感じですごく可愛かったものね。いつからこんなになっちゃったのかしら。まあ、この話はやめだ。早く行くぞ。急がないと日が暮れちまう。はい。ラクサス、どこに行こうかしら。ここにしましょう。気をつけていきましょう。あら、これは強敵ですね。
ですね。抜かぬ太刀の形。天狗の方法。レイジングボルト。雷竜の鉄拳。当然だな。どこに行こうかしら。ここにしましょう。さて次は。ただいま。やっと終わったか。なんとか集め切れたわね。これで依頼主も喜んでくれるわ。あんだけあればさぞかし豪勢な料理が出るんだろうな。楽しみにさせてもらおう。収穫祭はまだもう少し先だけど、今年はラクサスも出るでしょ。ファンタジア。そうだな、考えとくよ。じゃあ今日はこれで。お疲れ様。ちょっと待った。ん？どうかした？その、なんだ。
ありがとな、手伝ってくれて。おかげで助かった。どういたしまして。たまにはこうやって仲間同士協力して仕事するってのも悪くねえな。そっか、それなら手伝った甲斐があるわね。ただ手伝ってもらいっぱなしってのも落ち着かねえ。今度は俺がお前らの仕事を手伝ってやるよ。本当？それは心強いな。何を手伝ってもらおうかしら。喫茶店のウェイター、演劇の代役、着ぐるみかぶって看板持ち。おいおい、あまり変なことをやらせるんじゃねえぞ。